続く豊作を祈った伝統芸能だということで、今年ね米大変やったんですけど、これで来年米問題なくなると思います。僕はおいナイス100点はいすいません。今最後ダンス披露していただいたんですけど、今からねスタッフが10名までですよ、10名までダンス参加一緒にさせていただ参加できますので、よければここのヒジャブかぶったエンジェルに私エンジェルって声かけて言ってみてください。真ん中のエンジェルにアピールしてください。真ん中のエンジェルにアピールしてください。佐藤らんエンジェルにアピールしてください。エンジェルに私ってちょっと前の方行ってみてください。佐藤は手がどうぞ佐藤は手が浮かびます。うなすじゅぐらかすみら佐藤らんラギせいせい真似してみてくださいね。先生の真似してみてください。
ありがとうございます。タラワンサルギナの皆さんでした。インド